はい、皆さんこんにちは、ワンダリグルビジです。では今回は提督の決断法ワープキットを PC 版ドイツ軍プレイの続きをやっていきたいというふうに思います。でここまでですね、地中海の制圧が完了しましたので、この後なんですが、まずはですね、このアラビア海に進出して、一旦このマダガスカル沖、ここを取りたいと思います。重要拠点になっているんで、まあ、イギリス軍のね、ドックを潰しておこうという意図です。で、アフリカ方面はこのマダガスカルで一旦蓋をして、主力部隊は転進してインド洋、シンガポールと進出して、日本軍がアメリカ軍と全力で戦えるように、日本軍がそのイギリスと、ね、アメリカ両方と戦う必要がなくなるような形の支援、そのためにシンガポールまで、軍を進めていきたいというふうに思っています。すでにですね、航空機の生産配備等は終わらせていますので、時間を進めていきたいと思います。ジブラルタル海峡に敵連合軍侵入。なるほど、ジブラルタルか、ちょっとあんまり嬉しくないところだな。ジブラルタルには防衛艦隊として、第10艦隊ですね、ここにはまあビスマルク型の戦艦バイエルンと、あとはカール、この2隻を擁する第10艦隊、さらに潜水艦隊の第14、第15の両艦隊で、迎え撃ちましょう。配備なんですが、ジブラルタルにはそうですね、1個しか飛行場がないので、飛行場の近くにまずは敵をおびき寄せようということで、海峡の真ん中あたりにまずは戦艦部隊を配置で、敵が侵入してくるであろう経路上に潜水艦を置いておきましょう。まあ、ここは絶対に負けられない戦いにはなるので、ジブラルタルが失艦するというのはね、ちょっとありえないところですね。まあ、潜水艦部隊がこんだけいれば防衛はまあ容易かなとは思うんですが、まずは敵を発見しないことには話にならないんですけど、まあ、海峡を封鎖しつつ、昼になったら飛行場から爆撃機を飛ばすという形ですね。で、状況で言うと、まずは護衛機、これバカラの護衛、爆撃機が98機で、これもバカラの爆撃ですね。で、偵察、これバカラ爆撃が6機で、直縁が20機になっていますんで、まあ、全部バカラで固めてるんで、航続距離と攻撃力、1トン爆弾搭載っていう意味では十分なものがあると思いますので、まあ、まずはね、安心できるかなというふうには思います。敵の侵入経路は間違いなく画面でいうところの左側から侵入してくるのは間違いないんですけど、いかんせん夜なんでね、敵の位置が発見するまでに航空機による偵察が行えないっていうところで、ちょっと発見がね遅れてしまうかなというところですね。ちょっと待ってね、一方的に戦いが始まってるぞ。この辺りにちょっと艦隊を急行させよう。
いるね。しかもいきなり敵の方は上陸部隊を出してきてるな。空母がいるんで夜のうちに空母は沈めたいですね。さあビスマルクの方からすでに砲撃が始まっています。敵は空母が3かな、今確認できているだけで。正規空母が3、護衛空母が1というところですね。さらにこっちからは水上部隊も来てますね。まあ、とはいえ夜が明ける前に確実に空母これを沈めておきたい。護衛空母だけ甲板がまだ破壊できてないな。よし、敵の護衛空母も破壊したので、戦艦部隊の方は敵の水上部隊の攻略の方へと変えていきましょう。標的を する。ここは空母を取り逃さないように空母を最優先で攻撃するか、敵の水上部隊の攻略に向かうか、ちょっと難しいところですね、判断が。一点空母、正規空母は沈めよう。やっぱりどうしても正規空母は後腐れなく沈めておきたい。さらに敵護衛空母も沈めにかかろう。ちょっと機関がやられている部隊、艦がありそうですね。あとは味方の潜水艦部隊も消耗がかなり激しそう。空母は取り逃しになりそうかな。ちょっと残念ですけど空母は一隻取り逃しですね。まあ、ただ敵の正規空母3、これ撃沈してるんで、まあしばらくね、またイギリス軍の攻勢というのはなくなるのかなという期待はあります。で今回沈められた潜水艦の数がどれくらいになるかというのをちょっと見極めた上で、次回潜水艦の新たな建造、これをねちょっと行っていきたいと思います。
味方の被害もね、結構出ちゃったかな。ではちょっと時間を早送りして、艦隊戦を終わらせていきます。まず被害状況を見ていきましょう。味方の方からは計巡洋艦が第10艦隊から1隻撃沈されていますと。で、潜水艦に関しては第14艦隊から 1,2,3,4,5,6,7 隻撃沈、第15艦隊からも4隻撃沈ということで、次回はね、全部で11隻新しく作っていきましょう。で、イギリス軍の方なんですが、ほぼ壊滅させましたね。第3艦隊の正規空母1隻グローリアス、これ撃沈。第6艦隊からは正規空母ラージャ、さらにはマゼラン、マルタ、3隻撃沈で、1隻取り逃した軽空母、これがありますねというところですね。全体的には上々なところだと思います。で、ジブラルタルはドックがあるんで、そのままジブラルタルについては艦隊休養させましょう。で、高性能ソナーに対水レーダーに航空用エンジンが新たに開発可能ということになっています。ちょっとお金がね、厳しいかなというところですね。で、ソトフからの攻略目標の設定はアラビア海にしてますんで、アラビア海の攻略はそれはそれで進めていきます。ではまずいつもの通り内政からやっていきましょう。まず兵器開発ね、ちょっと全部今回3つ入れるのは難しいので、まずはソナーからいきましょう。で、エンジンはちょっと次回に持ち越します。で、技術開発はちょっと今回お金が厳しそうなので200ずつ薄く入れましょう。で、物資援助は鉄を惜しみなく日本軍へ供与。スパイ活動に関しては一旦はこれでいいかな。マダガスカル沖だけ入れておきます。で、肝心の艦船なんですが、さっき沈められてしまった潜水艦ですね、これ11隻分新たに作っていかなきゃいけないので作っていきます。潜水艦はもう完全にさっきの戦いで見てもらったような拠点防衛用に作っていく必要があるので、数は削られた分だけ確実に補充しておかないと今後の防衛が厳しくなっていくので、削られた潜水艦に関しては最優先で作って、それを削られた拠点へと優先配備をしていきます。で、話をしながら言っていると、何隻作ったか分かんなくなっちゃうんで、ちょっと数えましょう。1,2,3,4,5 5隻ですね。またいや6隻かな。なんでもうちょっと数は用意しましょう。11隻沈められてるんで、これで7,8,9あと2隻ですね。どうしてもね、おしゃべりしながらだとって言ってると金がなくなってるな、いつの間にか。しょうがない、金がないもんはしょうがないんで次回に持ち越します。で、ジブラルタルはそのままにしておいて、航海ですね、艦隊整っているようであればアラビア海の攻略に入っていきましょう。ただアラビア海のスパイレベルが1か、もう一旦待ってスパイレベルが上がるようであれば、スパイレベルがもうちょっと上がった状態でいきたいな。逮捕されたよって出てなかった？ちょっと確認します。お、甲板強化されたね、これ大きいだ。大型ディーゼル機関も完成しましたね。で、艦上の爆撃機ユンカース 87D スーツか、性能的には1トン爆弾積んでて悪くないですよね。航続距離がちょっと短いかなっていうのはあります。スパイレベルを確認したい。アラビア海こんなところか。インド洋、マダガスカル、できればね、敵の航空位置の場所は確認したいなという思いがあるんですけど、金だな、金がないな。
技術開発薄く入れて潜水艦2隻作る金が残るかなというところですね。いや、日本軍さ、鉄もアルミもなさすぎじゃないかっていうぐらいないな。大丈夫なのかっていうぐらい心配になっちゃうぐらいないですね。本当は同じターンでね、潜水艦作りきっちゃうと、艦隊の移動が楽になるんですけども、ちょっとここはね、さっきお金を計算せずに作っちゃったんでしょうがないところですね。もう一旦だけ待とう。それでスパイレベル上がんなかったらアラビア海へ進行します。逮捕されてるよ。アラビア海含めてどうだろう、ほぼ全域逮捕されてますね。いやー、敵の位置確認しないまま出撃するの結構きついんで、ちょっと待ちたいかな。こんだけまとまってスパイが逮捕されてしまうっていうのも結構レアやな。で、新しい戦艦特空母。まあ、これはあんまりお金かかるところでもないので、設計の母体にするために研究していっちゃいましょう。やっぱりでもお金が結構厳しいよね。日本軍的には鉄が欲しいのかアルミが欲しいのか要求してくれたらね、いいんですけどね。で、航空機はバカラの爆撃と偵察。これを、まあ、できるだけ多くというところですね。今後の消耗に備えて。お金に余裕があれば、ジブラルタルに関しては最重要拠点なんで、用意しておきたいなっていう航空基地をもう一つあるんですけどね。あと、スードリーと潜水艦が完成してますので、ここは艦隊を前線へ送るために編成をしていきましょう。先に忘れないうちにやっちゃいます。新編成で、まあ輸送用ということで、まあどうでもいいんですが、第6艦隊のところに全部突っ込んで、まずはジブラルタルへ送ります。で、ジブラルタルで潜水艦を下ろして、スードリーに関しては前線へと送り込んでいくという形を想定してます。まあ、内政いきましょう。技術開発は今回お金あるので500ずつで、物資援助は鉄を日本へ供与、スパイ活動はインド洋とシンガポール、ここに入れましょう。まだまだね、イギリス軍強いんで、早め早めに叩いておきたいというのはあるので、ここはねバシバシいきましょう。で、航空機新しくスードリーが入ってきていて、ここにまた航空機を配備しなきゃいけないという事情もあるので、優先的に航空機を生産していきます。で、忘れないうちにね、すぐ忘れちゃうんで、スードリー、ここに艦載機乗せちゃいましょう。で、航海からは艦隊を出撃させていきます。まあ、航海もできれば占領したいなというところですね、敵の航空基地に関しては。で、残りの艦隊もそろそろ修復終わってくれてんじゃないかなということで確認していきましょう。まずイタリア近海ですね。まだ勝破か。第3艦隊は復活を遂げてますね。これじゃあ、次のターン、勝破が治ったら、一緒に出していきましょう。で、ジブラルタルの方は、艦隊は回復してますね。これであれば大丈夫かな。では、時間を進めていきましょう。まあ、空母4隻入ってるんで大丈夫かなというふうには思いますが、油断なくというところですね。
まずは偵察機、いやまずは第一波攻撃を先に発艦しよう。もう敵の場所分かってるんで、で揚陸部隊、上陸部隊ですね、これをもう向かわせちゃおう。早いな、潜水艦の大破が、戦艦大破が早いよ。敵の潜水艦と打ち合いになってるな。何、しかも敵のあれがいる、潜水艦部隊、これに戦艦が突入をするというのは何とも微妙だな、絵面的には。雨だな、この雨のタイミングでできれば味方の揚陸隊を一つ目の飛行場に向けたい。で潜水艦はザコザコ沈めていきましょう。結構潜水艦に削られちゃったな。さて、味方の方はどうなってるかというと、ちょっと残念ながら揚陸艦の護衛がないまま敵の戦艦と打ち合う形になっちゃってるな。敵のね戦艦と重巡洋戦艦で撃ち合うのは結構厳しいからな。戦艦が、いや空母が早く動ける状態にしたいね。よし、雨が止んだ。ただ雨が止むと味方も辛くはなるので、まずは揚陸部隊がしっかり一つ目の飛行場に対して、揚陸をねしてしまいたいですね。計10隻近い揚陸艦を出してるんで、これでなんとかってとこなんだけど、敵の爆撃機が飛び始めてる。敵の爆撃機の目標はただ敵の、味方の戦艦部隊の方に行ったんで、一旦揚陸艦部隊は救われてますね。さあ味方の陸戦隊が敵の飛行場をめがけて、作戦を始めてます。早いな、早いよ、早すぎる。揚陸艦が敵の爆撃機の餌食になってるんで、なんとかしてあげたいけどどうだろうな。一度狙われるとね逃げ切れない弱さはあるんで、揚陸艦部隊に関しては。
よし、占領したね。1個目占領完了。そうするとあとは味方の空母部隊で残りの基地を空爆していこう。まだ1日目なので十分にそれが可能だと思います。さあ夜が明けましたので爆撃機を飛ばしていきましょう。ちょっと距離が届かないかな。まだ射程圏内に入るまで我慢します。ちょっと基地攻撃するには艦砲射撃するだけのその火力がないね。なのでやっぱりここは爆撃機の力でなんとか沈めていく必要がありますけど、やっぱ空母はね足が遅いですね。まあそういう設計にしてるので仕方ないんですけど、今回の空母の設計は速度を犠牲にして甲板広くして倉庫を大きくして艦載機の数を増やすという、まあ、設計思想のもと設計してるんで、まあ、どうしてもねその足が遅い部分は仕方がないところにはなってます。それにしてもアラビア海でこんだけ損害が出るとちょっと今後の作戦運用がきつくなりますね。まあ、あの主力艦に影響は出てないのでいいんですけど、まあ、小型の水上艦だったり潜水艦だったり揚陸艦だったりっていう数が全体的に足りなそうですね。やっぱり艦載機の数多くした分敵飛行場は容易にできそうです。あとはいないですね。敵の艦隊も周りにないので完全にここは勢力圏内に収めましたというところだけど、よく見ると巡洋戦艦が一隻撃沈されてるな。まあこれは仕方がないかな。あとは揚陸艦2隻、これ敵の航空機からの攻撃で撃沈されてましたね。で、敵の方はというと、まあ、ほぼ壊滅状態ですね。ただ戦艦2隻、これは取り逃しです。さあアラビア海は無事に占拠できたので大きいかな。はい、では冒頭話したようにこの後はマダガスカル沖へ進めていきたいんですが、艦隊ダメージ出てるので艦隊の回復をねまずはしていきたいというふうに思います。では今回はここまでにさせていただきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。